こんにちは。マヤのお料理教室を運営しています近藤マヤです。今日はパイナップルマフィンを作ります。まずはじめにパイナップルを小さく刻みます。パイナップルの芯の部分もとてもいい食感になるので使います。パイナップルはレシピには4分の1と書いてあるんですけれども、グラムで言うと芯も合わせて 250g 程度です。小さめの鍋に刻んだパイナップルと砂糖 50g、 それからレモン汁を入れます。こちらを火にかけていきます。煮詰めていると水分が出てきますので、その水分が蒸発してとろみがつくまで煮込みます。このように少し茶色くなって水分がなくなってきて泡が大きくなってきたらとろみがついている証拠です。粗熱を取るために置いておきます。粗熱を取っている間に小麦粉とベーキングパウダーをふるっておきます。ボウルに卵を割ります。卵とオイル、それからお砂糖を入れて混ぜます。ここに先ほどの粗熱を取ったパイナップルフィリングを入れます。ここからゴムベラに持ち替えます。全体が混ざったらふるっておいた粉を入れます。ここからは切るように混ぜます。全体がよく混ざったら生地は出来上がりです。生地が出来上がったら紙カップを引いたマフィン型の方に移します。これで大きな空気を抜くために数回叩きつけます。こちらを170度のオーブンで25分間焼きます。マフィンが焼き上がったので竹串を刺して焼き具合をチェックします。何もついてこないので出来上がりです。このままクーラーの上で冷ましてからいただきます。私のインスタグラムのアカウントでは低糖質低脂質のお料理や北海道の素材をたくさん使用したお菓子などたくさん載せていますので、ぜひご覧ください。詳しくは概要欄の方でチェックできます。